こんばんは、はるきです。今回は最新版のミッドフィルダーティアリストになります。前回のティアリストからまた2週間ほど経ったので、更新をしていきたいなというふうに思います。様々なイベントの中でですね、中盤の選手、ミッドフィルダーで使われるような選手たちを、5段階の評価に分けて紹介をしていきたいなというふうに思います。で、今回はですね、これまで前回からと違って、フットバースデーの選手だったりとか、あとは今行われているトロフィータイタンズの選手たちを追加しました。ではそれでは早速紹介をしていきたいなというふうに思います。こちらが最新版のミッドフィルダーのティアリストになっています。D には特に誰も入れることなく特に変わってはないという風な形ですね。で、そして C ですけど、追加した選手はいないんですけど、ちょっとワールドカップフェノムの久保建英を少し下げたという風な形になります。で、そして B ですね。B に関して新しく追加をした選手でいくと、フットバースデーアイコンのベロンですかね。ベロンをここに入れました。追加をした選手でいくとベロンだけかなという風な感じですね。ベロンに関してはね、若干スピード面は遅かったかなっていう風に、感じます。ペース81っていうのは、ちょっと今の中盤でも遅いかなっていう風に、思います。守備能力だったりとかは、悪くはないんですけど、守備意識とかもちょっと低かったりとか、しますし、個人的には、そうですね、B で全然悪くはないんですけど、なんていうんですよね、ベロンじゃないといけないみたいな、ことは感じなかったかなっていう風には、思います。で、そして A と B の間は、前回とは変わらずですね、ここにミュラー入ってます。で、そして A です。A には、パクソンを少し下げたっていう風なところで、追加をした選手でいくと、フットバースデーのグエンドゥージ、そしてフットバースデーのラビオ、そしてトロフィータイタンズ、SBC で作れます、ロイ・キーン、そしてフットバースデーの、ペドリは前回から入れてますね。トロフィータイタンズの、エッシェン、そして同じくトロフィータイタンズのベルカンプを入れました。フットバースデーのグエンドゥージ、グエンドゥージに関しては、もともとね、ワールドカップフェノムの時から結構強いような、選手でしたし、それが、大きく大幅に、大幅にというか全体的に強化をされたなっていう風な選手ですね。この人に関しても、守備面、っていうのはいいんですけど、もうちょっとペースがあればよかったかなっていう風に、感じますね。それでも、あまり遅さっていうのは、ベロンほどは感じることは、ないですし、対人も、強いような選手にはなります。フィジカルでね、しっかり取ってくれるような、場面も多くて、個人的には普通にこうボランチを任せれるような、選手にはなってるかなという風に感じますね。若干ね、値段が40何万ぐらいするので、他の選手たちと比べると、その価格ではちょっと高いかなっていう風に、感じました。でそして、ロイ・キーンですね。ロイ・キーン、SBC、作れるんですけど、ロイ・キーンは普通に、いいですね。普通にいいです。パスも、非常にうまいですし、守備面に関しても、フィジカルも、強く、しっかり取り切ってくれる場面っていうのは、非常に多かったかなというふうに、感じますね。で、ジョッキに関しても、個人的には速い方の、選手には、なるかなっていうふうには思うので、素材が余ってる方は作ってもいいんじゃないかなっていうふうに思います。素材無理して作るほどではないかなっていうふうには、自分個人は思ったので、その中で、どうするか、っていう風な形ですね。グエンドゥジの方がね、ロイキンより高いっていうのがちょっとまた、ね、値段のあれとか、ケミとかもあるのかもしれないですけど、ちょっと、だからこそグエンドゥジちょっと高いなっていう風には感じるけど、ロイキンはそれだけ、コスパが良く、非常に強いかなっていう風に、感じますね。で、そして、ラビオですね。この選手も SBC で作れます。フットバースデーのラビオ。ラビオはめっちゃ安いですね。10万ちょっとぐらいで作れて、かなりコスパはいいかなっていう風に思います。セリエスカットの方だったら、ちょっと作るべき、カードにはなるかなっていう風に思いますね。守備能力自体は、それこそあんまり、めっちゃ高いっていうような感じではないんですけど、やっぱ、身長のでかさ、190センチを超えるでかさで、足の長さもありますし、
そこで足伸ばしてくれたりとかっていう風な大きいストライドがあるので、やっぱそこである程度守備もなんかできるっていう風な選手にはなりますね。個人的にはボランチっていうのも全然いいんですけど、やっぱ CM 起用だったりとか、自分も若干ちょっと攻撃に出ていくような感じの選手の方がいいのかなっていうふうに思います。逆足号にね、変更されたっていうのも大きいアップグレードかなというふうには感じるので、個人的には結構良くて、A ぐらいかなというふうに思います。で、そしてトロフィータイタンズのエッシェンですね、エッシェン。エッシェンに関しても、非常に自分は結構良かったかなっていうふうに思います。それこそね、ロイ・キーンも使った中でいくとね、エッシェンの方が自分は好みでしたね。エッシェンの方がロイ・キーンより強さは感じました。かなりね、やっぱなんか、本当に良くて、マジで取り切ってくれるし、なんかちゃんと足を出してくれるしっていう風な場面が、多くて、ジョッキーも速いですし、動かしやすさっていうのも、多少は、ありましたね。で、意外とね、シュートも決めきってくれたというか、多分20試合ぐらい使って、2ゴールとかぐらいなんですけど、それでも結構なんか決めきってくれた。打ったシュートは決めきってくれたなっていう風な、印象はありますね。どちらかというとやっぱり守備的な選手だと思うので、守備戦の選手として使うのが一番いいかなっていう風には、感じますね。ペースも全然遅さ感じず、普通に良かったかなっていう風に思いますね。ドリブルは若干重かったのはあるんですけど、それでも、普通に良かった。結構強かったなっていう風に思いますね。結構ね、エッシェンはおすすめ。普通におすすめです。パスもね、視野が79なんで、ちょっとそこの低さはあって、ロイキンほどね、パスのうまさっていうのはあんまりなかったんですけど、それでも個人的にはロイキンよりちょっと強かったかなっていう風に思います。結構おすすめエッシェン。で、トロフィータイタンズかな。トロフィータイタンズのベルカンプですね。ベルカンプに関しても、使った感じ、全然悪くないというか、本当に使えるようになったなっていう風な、印象を受けます。マジで使えるようになってるベルカンプが。スキルが5になったっていうのもありますし、能力のアップグレードっていうのも、非常にここのランクに、大きい、要素かなっていう風に思う。ここに入った大きな、要素かなっていう風に思うので、その中で、やっぱり、もうちょっとドリブルが軽ければ、あとはスピード面がもうちょっとついてればよかったかな。もう S とかぐらいまで近づいてたかなっていう風には、思うんですけど、それでも本当にこれまでの作品の中で、本当に C とか D とかっていう風なレベルのクラスの選手だったので、結構嬉しいアップグレードというか、嬉しいカードには、なってるかなっていう風に、感じますね。この人も、なかなかファンカードというか、のカードだったんですけど、その愛もありながらも強さだったりとかも感じられるような選手にはなってるので、結構、非常におすすめかなっていう風に思います。なかなか無理は効かない場面はあるんですけど、それでもシュート、パス非常に、うまくて、強いので、おすすめかなと。個人的にはキャムで、使うのがいいのかなという風に感じました。で、そして S と A の間にいるのがフットバースデーブルーノ・ギマライス、そしてフットバースデーベルナルド・シーバ、そして RTTF ゴレツカーですね。追加した選手でいくとブルーノ・ギマライスですね。で、ゴレツカを S から、少し下げたという風な形になります。で、前回とはベルシルもここ変わりません。で、ブルーノ・ギマライスに関してはやっぱりスキルが5になったっていう風なこと。中盤の選手なんで、できればね、逆足5の方が個人的には良かったんですけど、ドリブルに関しては結構中盤の中ではモテる方だという風に感じますね。ドリブル軽いですね。なんで、スキルでかわして、運んでいくっていうことも、できるような選手にはなったかなっていう風に思います。シュートに関してはちょっとあんまりなんで、他にもいい選手いるなっていう風な感じなんで、ちょっと難しいかなっていう風に思いますね。パスは上手くて、守備も結構いいので悪くはないので、普通にやっぱ強さっていうのはある程度感じれるような選手にはなるのかなっていう風に
思いますね。本当動かしやすい、そしてしっかり取ってくれる、っていうのが、A の選手以上に、ちょっと若干ではありますけど、あったっていう風なところですね。ペースがこの人もね、もうちょっと高ければ、軽いので、そんなにペースが遅いっていう風に感じることはあんまりはなかったんですけど、それではもうちょっとあれば、より良かったなっていう風に、自分は感じます。で、そして S ですね。最後 S ランク、トロフィータイタンズ、ヤヤトゥーレ、そしてトロフィータイタンズ、ジダン。で、そして、あとはフットバースデーアイコンですかね。カカ。そしてフットバースデーの SBC で、作ることできます。カンテ、を入れました。ジダンに関しては言わずもがなですね。プライムの時から総合値プラス1上がりという風なことで、そこまでね、能力値的にはそんなに変わってはないんですけど、明らかに強い。もうあからさまに強いような、選手にはなってます。もともと55っていうのを活かしつつですね、スピードもあって、シュートに関しても非常に上手くて、逆足でも打てて、で、パスに関してもドリブルに関しても言わずもがなの能力の高さ。あとはね、ディフェンスがめっちゃ上がってます。総合値的には、1しか変わってないんですけど、ドリブルが多分ね、プラス4とか5とかされてるんですよね。なので、そこがやっぱりでかいかなっていう風に、感じて、本当に攻守ともに、ほぼ完璧な、選手にはなってるかなっていう風に感じます。言わずもがな、値段も示している通り、非常に、強さっていうのは、あるような、選手にはなります。で、そして、ヤヤトゥーレですね。ヤヤトゥーレに関しても、ワールドカップのね、ヤヤトゥーレでもう十分というか、の選手だったんですけど、そこに、総合値上がったということで、このトロフィータイタンズバージョンが来た。当たり前に強いというか、本当めちゃ強かった選手が、より強くなったという、ことで、前回でもね、S ランクに自分は入れてたので、ヤヤトゥーレ、ワールドカップのバージョンでも。なんで、そっからね、強いバージョン来たっていうのになると、ここに入れざるを得ないというか、明らかに強いような、選手にはなってます。シュートを打ってもよしで、この人も本当何でもできますね。何でもできるので、当たり前に中盤として最強、かなというふうに感じます。で、そして、カカですね、カカ。フットバースデーのアイコンの、カカ。こういうのに関してはね、逆足が5になったという風なことで、5-5に、なりました。もともとスキル5なんで、そこで5-5に変わって、非常に能力的にも強く、なって、シュートに関してもこの人も上手いですし、ペースもあるっていう風なことで、2列目から飛び出していける速さっていうのも、ありながら、あとはフィジカルもね、意外とこの人あるので、その2列目から飛び出していく中でディフェンダーにあまり邪魔されない。ディフェンダーに邪魔されてグーってこう体がなんかいかないみたいな感じにはなりにくいので、やっぱフィジカルの強い選手だと。なんでそういうようなところでのこうオフザボールでのフィジカル負けっていうのもそこまで、なくて、でオンザボールでのスキル5を活かしながら、ドリブルに関してはめっちゃ軽いっていう風な感じではないんですけど、全然扱えるような、ドリブルになってます。スキル使える方とかだったら全然余裕です。余裕で、扱えるような選手にはなりますし、本当にパスも、うまくて、それこそ受け手にも出し手にもなれるっていう風な選手ですね。パスを出すっていう風な選手に回ってもめっちゃ強いですし、自分がボール受けるっていうような選手になっても、裏抜けとか2列目から裏抜けするっていうようなところで、本当キーパーと1対1で決めきるっていうこともできる。で、普通に相手かわすっていうスキルを持ってるので、非常にやっぱり強くなったカードで、めちゃくちゃかっこよさもありますし、かっこいいプラス、強さもあるっていう、本当こう素晴らしいカードかなというふうに感じます。で、そして、フットバースデーの、カンテですね。SBC で、作ることできるんですけど、自分は本当にずっと、使っていて、カンテが SBC で来た時に、作ってっていう風な感じなんですけど、あまり不満はないですね。逆足が5に変わったっていう風なことで、今までのカンテよりかは、パスに関しては引っかかりにくく、なりましたし、守備に関しては本当一級品ですね。で、かつジョッキがめちゃくちゃ速いので、相手が逆方向に切り返したとしても、すぐにこう対応ができる。
ような選手にはなってるので、本当そこが、相手にしてても本当に嫌なんですよね。逆に切り返して、こう相手のカンテの切ってた方向とは逆に切り返したんだけれども、すぐ追いついてくる、っていう風な選手にはなるので、本当そこの速さっていうのはね、唯一無二、っていう風な感じの選手だと思います。これだけのジョッキの速さっていうのは、この S ランクの中でも、なかなかいないので、そういう風な中ですばしっこさっていうのがありつつ、あとはフィジカルでもそこまで負けないっていう、なぜか知らないですけどね、カンテに関しては、本当につついてくれる、ボールをつついてくれるっていうのは、力も、あるっていうのは守備能力持ってるので、あとはインターセプトも、しっかりしてくれるので、中盤の中で、でかい選手が好きとか小さい選手が好きとかっていう風な、タイプは分かれるとは思うんですけど、個人的にはちっちゃい選手の中では、非常にやっぱ強さっていうのは感じられるような、選手にはなるかなという風に思います。結構作って自分は、良かったなという風に感じます。で、これが最新版のミッドフィルダーのティアリストになるんですけど、この中にね、もちろん入れきれなかった選手もいるので、ちょっとね、気になる選手がいれば、ぜひちょっとコメントいただければ嬉しいなというふうに思います。それでは今回これで終わります。いいなと思ったらチャンネル登録、高評価お願いします。それでは、バイバイ。